私たちは一緒にはいられない。この舞台は別れのための舞台。塔を降りるとき、貫いてみせなさいよ、あんたのきらめきで。踊り、奪い合う、それが野生の本能ならば、99期生神楽光、定めは変わる。さようなら。愛情かれ。We are jesters on heaven's stage. If I get just one performance, I will play as I please. I'm sorry, my friend. I must set out on my voyage to the open sea. すまない、友よ。私は行かねばならないんだ。ええ、昨日で荷物は全部運び終わったので、今日からよろしくお願いします。いえいえ、こちらこそ。光？ん？今日から一緒の幼稚園に通うカレンちゃんよ。あ、神楽光です。ごきげんよう。は？この子、今度の舞台で意地悪なラビニアお嬢様役に決まって、それからずっとこの調子なんです。舞台？へえ。ほーら、彼もご挨拶して。はい。もうこの子ったら、すみません。ごきげんよう。あ、おはよう。
ね。わかってる。キラミラコーデにするなら、プリーツスカートがいいよ。すること私知ってるんだけどな。知りたい？絶対好きになるよ。わかんない。ほんとすごいんだから、歌も踊りもお芝居も。知りたい？教えてあげてもいいよ。見たいでしょ？見たいよね。私たちはもう舞台の上。地獄耳ですこと。じゃあ明日迎えに行くからね、カレン。舞台？カレンを？うん、同じ幼稚園の子が入ってるのよ、劇団に。スターライト、それは星の光に導かれる女神たちの物語。ぶつかり、いさかい、すれ違いながらも結ばれてゆく絆だけど、永遠の別れが待つ悲劇。舞台の上では私はどんな私にだってなれるの。はあ、こんなに綺麗なの初めて。うん、本当に綺麗だけど。私、スターになるまで帰ってこない。カレンとも会わない。なんで、なんで、なんで。私がいるとカレンすぐ甘えるから。そんな、電話は。ダメ。じゃあ、お手紙は。うん、イカリちゃん、書かなくていいから、私が出
舞台で会おうね。約束。違うよ、運命だよ。運命？そう、私たちは運命の舞台に立つの。だから運命の舞台のチケットを交換しよう。私の出番は終わったはずよ。ワイルドスクリーンバロック。列車は必ず次の駅へ。では舞台は？あなたは？愛情カレンさんは？何かあったの？カレンに。共演者の皆さんは舞台へ。背景、神楽光様、青空の向こう、無事公演終了しました。次の公演から私も中学生、歌にダンスにお芝居、もっともっと自分を磨かなくちゃ。どんな舞台にでも立てるように、一緒に約束の舞台に立ちたいから。だから青少音楽学園、私の今目指せる一番のところを目指します。ひかりちゃんも約束の舞台目指していますか？だよね。彼女たちが作り上げた戯曲、スターライトの続き。誰もまだ見たことのない最終章。ワイルドスクリーンバロック。ミスターホワイト、マヒル。先生、私は舞台に立つ喜びを歌い、舞台に立つ覚悟を踊り、強く愛しく美しく演じ続けることを誓います。99期生露崎真昼、夢咲く舞台に輝け私。やっと会えた
たいで。マヒル、カレンはどこ？やっと舞台に立てた。ヒカリちゃんと。ねえマヒル、そんな場合じゃ。カレンちゃん、カレンちゃんって、今この舞台にいるのはヒカリちゃんだよ。え、舞台はもう始まっているの。4年に一度の大舞台。金メダルを取れるのはどちらか一人だけ。絶対負けないからね。半年っていちゃダメよ、お嬢さん。ちょっと待って、マヒル。この舞台では誰よりほがらかに。そう、前を見つめて、誰より高く、この日のために、誰より強い、きらめきを。マヒル、聞いて、私たちはライバル。技を、力を競い合い、互いを認め、高みを目指す。それがライバル、ライバル。アヒル、はっ、ちょっとでも強く、そう、それがライバルね。どうして演技しないの？舞台の上なのに。舞台の上で演技しないなら、さあ、飽き落としたメダルは何色？何も言えないよね。何されても。正直者が私は好きよ。大っ嫌いだった。神楽光、あなたが。私本当は大嫌いだった。あなたが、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 あなたが。そんな風で大丈夫かな。本当、本当に大丈夫かな。そんなんじゃ任せられないな。途中で舞台を降りるんだ。カレンちゃんの舞台から降りたみたいに。そんな風で大丈夫かな。本当、本当に大丈夫かな。5歳の頃からの約束だったんでしょ。運命の舞台に2人で立つんでしょ。なのにどうして降りたの？どうして逃げたの？一緒にいたらカレンが甘えちゃうから。嘘つきだ、下手くそ。もっとちゃんと演じてよ。もっと感情を込めてよ。もっと本物のセリフを。もっとちゃんと演じてよ。もっと感情を込めてよ。本物のセリフを、もっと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 見せてよ。偽物じゃない、本物の神楽光よ。さあ、お目にかけます。私がロンドンに行ったのは、私がカレンの元から去ったのは、舞台で演じないあなたがどんな顔してカレンちゃんに会うの？どんなセリフを言うの？逃げ出したあなたが、ねえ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 、
私も怖かったから上手に演じられるかなって演じてた、ずっと。うん、ずっと怖かったの、真昼も。今もまだ怖いよ。真昼はどうして舞台に立てたの？決めたから、舞台で生きていくって。過ぎてだけど今は一人舞台じゃない。心をさらけ出したらもっと素直に演じられる。私たち舞台少女、舞台裏で流した涙もそのわけも教えてほしい。ライバルだから分かち合える。それにね、演じたかったの、ひかりちゃんと同じ舞台で。アヒル、でも行かなきゃ。カレンちゃんとの舞台はまだ終わってないでしょ。カレンちゃんに言えてないセリフ言ってあげて。走れ、神楽ひかり。ひかりちゃん、一緒に舞台に立てて嬉しかったよ。私も真昼すごく怖かった。本物の舞台女優だった。まだまだ下手くそだけど、歌も演技も。でもきらめく舞台が大好きだから、きらめく自分を目指してまっすぐ。99期生露崎真昼、夢咲く舞台に輝け私。調べない。ザ・ロイヤル・アカデミー・オブ王立演劇学院、イギリス・ロンドンにある世界一入学が難しいとされている演劇学校。本当にひかりちゃんなんだね。スーパー久しぶり。何年ぶり？12年ぶり。でもすごいね、王立演劇学院って世界で一番入学するのが難しいんでしょ？え、そうなの？
え、知らないの？有名だよ。そう、王立演劇学院って世界で一番入学するのが難しいんだよ。ごめんね、本当は知ってた。ひかりちゃんが王立演劇学院に合格したこと。ごめんね、勝手に調べちゃって。でも自分ルールだからごめんじゃないのかもしれないけど、本当は怖かったの。約束覚えてるの私だけなんじゃないかって。カレンはどこ？彼女は役作りの最中です。何なのよ、ワイルドスクリーンバロックって。あなたたちが演じる終わりの続き、わがままで欲張りな観客が望む新しい舞台。そう、あなたたちのせいですよ。え？普通の喜び、女の子の楽しみを捨て演じ続ける運命、あまりにも美しくどうしようもなく引きつけられてしまうきらめき、舞台少女ですが、どんなものにも燃料は必要。私はあなたたちの糧、舞台に火を灯すための燃料。近づけば燃えてしまうほどの熱。危険ですね、舞台少女とは。危険だからあなたたちは美しい。ああ、私にも与えられた役があったのですね。舞台に火を灯すその役が。ありがとう、ひかりちゃん。あの時誘ってくれて、あの時教えてくれて。劇団アネモネ、ひかりちゃんを追いかけてあの劇団に入ったことが私の始まり。ひかりちゃんがロンドンに行っちゃってもずっと続けたし、バレエも習い始めた。モダンダンスやボイトレも始めて、歌えて踊れるようになってきて、どんどん舞台が楽しくなってきて、頑張って挑んだおかげで青少音楽学園にも入学できて、みんなとひかりちゃんとまた会うことができた。ひかりちゃんとの約束があったからここまで来れた。ひかりちゃんとの約束があったからここに立てた。やっぱり私にとって舞台はひかりちゃん。それはあなたの思い出、それともこの舞台のセリフ？え？あ、見られてる、誰かに。観客が望んでいるの、私たちの舞台を。客席ってこんなに近かった？そうよ。照明ってこんなに熱かった？そうよ。舞台ってこんなに怖いところだったの？そうよ。みんなこんな怖い中にいたの？ひかりちゃんも？そうよ。なのに私は見えてなかったんだ、ひかりちゃんしか。
どうしよう、何にもないや。スターライトを演じきったらどうしよう。ひかりちゃん、私は演じ続ける。スターライトを演じきったら、そして次の舞台へ。何にもない、私は。カレン、あの日見たスターのきらめき、綺麗で目が離せなくて、届きそうになくて怖かった。だから諦めようって、届かないなら目指すことも。なのに行こう、あの舞台へ。え、輝くスターに二人で。あなたが生き返らせたのよ、神楽光を。舞台少女にお願いよ、カレン。怖かったんだ、ファンになってしまうのが。あなたに目を奪われた自分が許せなかったから逃げた。でもまた私からお手紙を送るね。この舞台を終わらせるために。舞台で待ってる。カレン、列車は必ず次の駅へ。舞台少女は次の舞台へ。星屑落ちて花は散っても、きらめく舞台に生まれて変わる。新たな私は未知なる定め、新たな私はまだ見ぬ戯曲。愛情カレンは舞台に一人。愛情カレンは次の舞台へ。私を照らせ全てのライトよ、私に見とれろ全ての角度で。今の私が一番わがまま、今の私が一番綺麗。舞台の上にスターは一人、神楽光、私がスターだ。望んだその星、川の頂上で、あなたの目を焼くのが光。光ちゃん綺麗。
ひかりちゃん、綺麗なのに怖い。ひかりちゃんが怖いのに、ひかりちゃんが羨ましくて、ひかりちゃんが悔しくて、ひかりちゃんから目が離せない。わかったよ、私どうして舞台に立っているのか。言わないと、最後のセリフを。貫いてみせなさいよ、あんたのきらめきで。私も光に負けたくない。じゃあ探しに行きなさいよ、次の舞台、次の役を。